清水エスパルスの櫛吹正です。今回自分の出身の方の東北地方などで、地震があっていろんな方々が被災してそういうこともあって本当に一刻も早く復旧してほしいっていうのと、一人でも多くの人が無事であることを常に、願ってます。そして今、義援金とかエスパルスのパルチャン募金とかやってるんで、選手側もしっかりそういうので皆さんを助けれるように募金しながら、そして一般の皆様もその被災した皆様のために募金などいろいろなものを手伝ってあげるようによろしくお願いします。